どうですか。ミラー合わせましたね。ですね。ミラ交錯しました。ただ形状制しています。左ジャブ、おっとワンツー、カメラおそらくピンチ、右のフック、オーバーハンドで放っていき、ミラストレートを放って中村優作、右のハイキックは選手のプレッシャー下がって、一方のアシモフはそこを狙って右ストレートです。しかし打て右のハイキック分かってるんで、合わせしたんですけど、はい、ちょっとこれですよね。前方で腕を磨いてきた中村優作の感じる部分かもしれません。おっとコンビネーション、右のストレートが来ました。ミラ左浴びてしまった。これは制されました。おっとミラストレートのエリアワンツー、右のストレートバランスを崩したところですが、足も含んでストレートが来た瞬間、おっと足も左ワンツー、右ストレート左、中村選手、ワンツーいいですね。右だ、ここで守ってバックスピンキック、ガードした。さあここから抜きます。そして足を押さえ込みながら今上からプレッシャーをかけてくるか。足もフではありますが、出てくるところですが、おっとここで起き上がるか足もフ。さあ立ち上がった右入る、ケージに詰めたそう言ってますけれどもね、今体勢がいいところですね。ちょっとまだ20秒あるとは。ミラストレートが飛んできます。3対0、ユナニマスデッションです。スタンのアルワン・アシモフを判定で下しました。